ただきます。うまっ。うまいっすか。めっちゃ美味しい。いや景色エグいな。すごいなやっぱり。キャンプ最高。じゃあ今から出たラム肉買ったラム肉を初めてなんすよね俺。初のラム。え、何で食うのが正解なんですか。塩コショウやっぱり。塩あるよ。せっかくなんでちょっとわからないんで。もうなら行っていいですか。行きましょう。オリーブオイルべしゃがけもうまさいかな。もうオリーブオイルのべしゃがけが食いたい。行きます。あ、重たい。あ、そうか、なるほど。炭がちょうどええ感じやからじっくり選びでじっくり、うん、行きましょう。あー、すごい肉しい匂いが。ひっくり返そうか。はい、手前から。うわ、うわえぐいな。こっちもじゃあ行きましょうか。あ、斜め向いた。いけるか。よっ、いけるな。よいしょー。うま、めちゃくちゃうまそうやないこれ。ちょっとラム結構油なんすね。なジューシーな。楽しみ。うん、絶対うまいやん。乾杯する？そうです。じゃあ、ラムを焼き持って。いいっすね。ユズバイチェンテル、クラフトビール、クラフトビール、乾杯ラボー。乾杯ラボー。いただきます。いただきます。うまっ。あ、美味しい。めっちゃユズ。あ、ユズ？てか、なんかシェラカップに挟んで入れて。あ、よかったっすね。そうか。もうでも飲んでみました。もういいや。めっちゃうまい香り。で、これがね、気になってやばいんですよ。そうね。完成わかんないですけど、ラムってよく焼きですか。よく焼きなんじゃないかな。俺ちょっと、塩振ろうか。あ、そうですね。この上に、かけるよ。かけるで。ほい。いい？焚き火ぐらいもう置いてるけど。なあ、ちょっとやばそうやんな。胡椒もいく？いきましょう。最後。ゆずうま。おー。いいね、これで。ルールで。いきましょう。できた。やばいやん。もういいんじゃない？あっち。いいんじゃない？うまそう。あ、もう、熱い、熱すぎて持たれへん。取るわ。これいい？これいい？よし、行くよ。おい、うまそう。うまそう。俺もじゃあ、あの、こいつ。熱い。ちょっと焦げちゃったんかな？でもうまそうやな、これ。これいただきまーす。ラム肉めっちゃうまそう。このラムチョップみたいなの食べるの初めてやわ。あ、そうっすね。うん。ジンギスカンでは食べたことあったけど。よし、ラム肉とユズバイチェン。いただきます。こんな感じ。いただきます。うまっ。うまいっすか。めっちゃ美味しい。初や。美味しいわ。ジンギスカン。もう俺ビアガーデン。クラフトビールで。うま。うん。美味しい。
脂身も美味しい。うん、うまい。やばいよな。抜群にうまい。もっと勝手に独特な風味かなと思ったけど、なんか臭みがあるって言うもんな。うん、甘い。ビビ。道の駅でご当地のお酒買って飲むっていうのがいい。そうやな、道の駅最近ちょっとな、ね、注目してるもんな。うまい。お手で行くバーベキュー感。お、てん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 。BBQ。 夜の湖畔に来ました。あ、月綺麗な三日月。あ、映るね。綺麗にはいかんけど映るうまいな。正面に見えるのが富士山です。なんか関西の大阪の人間やから富士山ってやっぱ正直あんま馴染みないけど、こんだけやっぱバーンってきたらめっちゃテンション上がりますね。なんかあの千円札の裏の何ですか、ええなやつがこの辺の回していこうと思ってるんですけど、この辺から見た景色みたいならしくて、でこの今波の音というか聞こえるのが元スコ。そうですね。なんかやっぱゆるキャンも好きやしね、アニメもドラマも見たんですけど、そんなん抜きでめちゃくちゃいいキャンプ場ですね。めっちゃいいな。写真やと結構綺麗です。そう。いつもはこの時間帯は駆け抜けましたっていう映像なんですけども、今日は映します。乾杯ラポー。あ、映ってる。乾杯ラポー。僕でブロキャスト撮ってるんで、僕も。あ、めっちゃうまい。うまい。レモンすごいな、やっぱり。いいですね。なんか普通のハイボールにカットレモン入れただけなんですけど、絞ってめちゃくちゃうまい。で、見て、これ焚き火ですよ。おごってもらったんで、じゃんけんでかけて先輩に。たけさんに、シャチのこれちょっと今日も使ってます。なんかさっきも話してたんですけど、キャンプシーズンってマジで10月スタートやんな。そうっすね。結構みんなやっぱ夏に行きたいし、まあ夏はそれは最高なんですけど、まあ、それが夏休みがあるからじゃないですか。あ、そういうことなんかな。でもキャンプするならマジで9月から6月推奨します。完全にシーズン突入っすよ。で、夏は、まあ、なんかほんまに海行ったり川行ったりそういう遊びをして、泊まりじゃなくてもいいかなと僕は思います。まあ前回の動画でも言ったんですけど、こんくらいがいいっすね。キャンプ最高。マジで最高。エグ。ちゃんと駆け抜けれそう今日は。今結構寒くて、まあその山梨県まで来てるっていうのもあって、気温がそういうのかもしらんけど、湖畔やし。今僕らはシャツ
T シャツ2枚とパーカー1枚着て長ズボン履いて、で焚き火でちょうどいいくらいなんで、やっぱり冷えるんですよね夜は。それも込みで最高。今日はこの焚き火をキャンプをねエンジョイしていきます。キャンプ最高。本来やったらもっとバチンって見えんのじゃないですか。いや景色えぐいな、すごいな、やっぱりすごいよ。聖地、はい、ちょっと聖地巡礼ってことで噂のあの場所で来ました。先にやってる。起こすじゃない、多分。そこそこ。すげえ。ちょっと後ろ下がって。と、俺は。はい、ここです。来ました。ゆるキャンの第1話で おなじみのトイレですね。公安キャンプ場からほんまにすぐのとこなんですね。来てみないと分からなかったんですけど。ちょっとせっかくやし、ゆるキャンやってみようかなと。やっていいでしょうかね。やります。はい。日本一寝転ばれてるトイレ。そうやな。じゃあ一発、すみません、失礼します。写真も撮ってくれ。はい。キャンプ最高。どう。これした。はい。ただただ観光してます。聖地でキャンプ。あ、ここは行けんの？そこです。あ、行きます。とかがこぞって。今から千円札の裏の絵、裏の絵のところがこの元スコ、今日来てる元スコ。あ、綺麗。から展望台で、うわ、めっちゃ綺麗な、すごいな。絵のところが見れるということで来ました。うわ、すごいな、これはすごいわ。めっちゃ景色いいな。はい、今回のキャンプ動画以上です。公安キャンプ場めちゃくちゃ良かった。大きい山やってる。気づかんかった。聖地来れて良かったです。また次どこのキャンプ行くかは、未定なんですけども、楽しみにしててください。それじゃあ本日はこの辺で、ありがとうございました。良かったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。